を伸ばすためにステージにしようっていう風に考えたんですよ。なるほど。そうなんです、そうなんです。なんでそれをただ真ん中に1個じゃなくて、こっち側もこっち側もってことでさくらんぼみたいに分かれたステージを作ってみようっていう風にね。確かに。そうでこの距離はどうするんですかってみんな言うけどね、いや走ろうよっつって。嘘。なんくしゃみするとこそこくしゃみするとこちゃうんだよね。ブレスユーブレスユー。ちょっと回数を申し訳ない。緊張して緊張。そう偉い人たちとこんな感じで喋ることあんまないや。いやそうないからね、ないからついつい出ちゃうね。終わったらまだ始まったばかり。確かに。まあそのね、そう